やったわ、まあスプーンだから回収はいけるだろう。魚が見たい。おい、取ってなかったよねえ。なんかいきなり尺釣ってるんだけど手震えちゃってるよ。取ってなかったよ。ああ、いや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 、でっか。こっちにそうです。でかくねこいつ。せーのせーの。笑えるんだけどマジ。雨上がりの雨上がりの産物だこれ。これパジロミへこんだのぶっ飛んだね。ぶっ飛んだ。あんなんどうでもいいよ。じゃあマジ尺釣らせたるわっつったらマジで尺釣って釣れるやん。名前言っちゃいけねえよ。おあーやべえ。いおい、今シーズンようやく初だわ尺。やっぱ尺釣らせたわ。おい、ワンパン。ナイスナイス。でっけえこいつ。いや俺撮ってなかったのがきついわ。カメラ止めちゃダメだよこいつは。カメラ止めるな。この謎の追い川カラーで映えとレベルが違う。やばいよ。振ってー。あ、やばい。うわ待て。落ちてうわっぱっ。うわ、お、うわ曲がってるな。ー。いやよく抜けたわ。めっちゃ出るめっちゃ出る。落ち着けよお前。落ち着いてくれ頼むから。測らせてくれ俺に。お、いい。めっちゃいい。うわ、37.5。37だね。7.5だね。持っていいっすかゴリさん。いいっすよ。逃げねえうちに。どう？いいね。いや、でかいでかい。やばいね。まあいいんじゃね5万円。ビデオ撮ってる。超でかいよゴリさん。ちゃっかり 37.5。ぶち上げましたこれ。ね、引っこ抜いたね。これはやばいわ。出してあげると。俺の記録 0.5 センチ抜かれたわ。射出ですか。うわ、でかい。あー強ってるかな。いや、いける。泳いでるもん。いけ。うわ、いい、でっけえ。だねナイス。ナイスー。やったよ、この男。戻ってきたんだけど。え、本当だ。つかめんかった。しゃちょっとじゃあ下投げてみるか、俺が。まあ一回、もう一回左投げてみよう。虫っぽいから食わねえかな。フローティングだし割とシンキングかな。なんかちっちゃいのいるくね。わあフローティング釣りだね。これ面白いわ。やっぱああいうとこ待ってるよね。おおおおおおナイスー。お、ついてる。まだついてるよ。ついてる。何言わなこれ。はよだ。俺初めて釣ったよこれ。はよだ。じゃあさっきのちっちゃいのもはよかな。これはよだよね。だよね。マジかよ。初めて釣ったはよ。
はよルアー食うんだ。おい、ファーストフィッシュはよかよ。さてとこぐか。ノーチェック。お、来た。でかいでかい。ナイスでかくもないか。いいサイズ。いいサイズやん。マジでいいサイズ。尺はないな。やばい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 。マックイットちゃうんすね。え、なんかギリ尺ありそうじゃない？あるか。泣き尺レベル。遅いぞ割と。右から出てきたわ。やっとやっと釣った。バラシにバラしてやっと釣ったわ。やったー。はよで終わりじゃなかった。30でかいな。こう見ると30は結構でかいわ。29かな。29だな。9ぐらい。もう 8.5、9、8.5。ああああ28センチでしたね。いいね。いい運動だ。